ない。篠原を引きずった地面の跡がなくなっている。どうして？気がついたらそこの段差にはまっててよ。もう少しでプールの方に落ちちまうところだったぜ。くそ、大丈夫か篠崎。よしき、篠崎も持田君。おう、ゆかも無事か。はい大丈夫、息が。ナオミが篠原の体を持った化け物を追いかけていなくなった。中島さんが結衣先生まで。私のせい。強くなれって結衣先生の最後の言葉だ。負けずに生き抜かなきゃよ。そうだろう。結衣先生。なあ、結衣先生ってさ、笑ってる顔しか。先生ならきっといつだって応援し続けてくれる。きっと今もだ。行こう。先生に心配かけちゃダメだ。ナオミ、無事でいてくれ。あっ！
ちゃん。よかった。意識、まだ大丈夫。あゆみさん、負けないでください。え？あなたはもう、国家が始まっています。まだ間に合いますが、急がないと。この奥に、あの子がいます。あなたたちが帰ることができるかどうか、あの子にかかっています。さあ、急いで。待ってくれ。帰ると言っても、ナオミがいないんだ。あの人は今、試練と戦っています。あの人が負けなかったら、帰ってきて、国家に打ち勝ったら。幸子を浄化することも可能でしょう。その時のための準備を、あなた方がするのです。なんだかわかんねえけど、ここまで来りゃ、なんだってやってやるよ。わかった。じゃあ、入ろう。逆打ちは、幸子の心にアクセスする手段にもなります。使いどころを考えて。何の音だ？これが、幸子か？来ないでって言ってるのに、近寄るな！見るな！幸子。幸子か？聞いてくれ、俺たちは。帰れ。俺たちは、お前に危害を加えに来たんじゃない。帰れ。殺す。言葉は、やはり通じないのか。僕は田口翔吾、響木功先生の助手であり、カメラマンだ。先生とはぐれてしまったが、僕は先生との約束通り、何があっても撮り続けようと思う。最後まで記録し続けて、この事実を僕の生きた証として残す。やめてー！なんだ？ここは女子トイレか？誰かいる。
隠れてうまく取れるか。お願いやめて。体が金縛りだ。動けないよ。みんな大丈夫か。耳が痛い。兄ちゃん助けて。ゆかちゃん。ゆか。どうしたんだ。てめえ幸子やめろ。町田くん洗濯を続けて早く。洗濯奪われたお前の体の一部だ。目を覚ましてくれ。